ということで歯車の王国作るよ。どういうこと？それで、歯車の王国作るってどういうことだよ。別々になんでもいいだろ聞くんじゃねえよ。なんで思春期みたいになってんの？というのは冗談でしてやっぱり闘争には飽きたんですよね。前作では戦ってばっかりでしたからね。いやそれを望んだのはお前だろ。確かにそうか。じゃあ今から世界滅ぼしたいと思います。OK 私が悪かった。というのはさておき今シリーズの目標です。クリエイトを楽しむ、王国を作る、いろんなラインを組む。この3つでやっていこうと思うよ。1と3はわかるんだが2の王国を作るってどういうことだ？クリエイトはいろんな実況者がやってるので差別化しようっていう魂胆です。王国を作るって言っても具体的にはどうするつもりなんだ？まあ今のところはとりあえず、大きな町的なものが作れればいいと思ってるよ。それじゃあ王国っていうより町なんじゃないか？素人は黙っとれいやお前も素人だろうが。あっぱれた。まあ村人でも移住させればいいんじゃない？字幕怖い怖い。さて村の物色も終わったし王国の建国地決めますか？当たり前のように村を物色しないでください。というかこの地形めっちゃ良くない？湖に囲まれた桜の小島か。なかなかいいんじゃないか？じゃあここに王国作りますか？そんなにあっさり決めていいものなの？ということでまずは建国の第一歩である第一拠点を作ります。この間に今回のシリーズについて説明しようと思うよ。とりあえず今回の導入モッドを紹介します。まずは、最近人気があるクリエイトです。最近本当にいろんな実況者さんがプレイしているよな。それに加えて今回はこれだけのアドオンを追加してみました。こりゃまた多いな。全部触れそうか？まあ手当たり次第導入してみただけなので触れないものは出てくるかもしれませんが、頑張っていろんな要素に触れようと思ってます。あと補助モッドとしてコンピュータークラフトが入ってます。プログラミング言語で高度なことができるモッドだっけか。CC クブリッジというクリエイトとの連携アドオンを入れてるのでうまく使えたらなと思ってます。プログラミング言語なんてうまく扱えるのか？一応プログラミング経験はあるので多分大丈夫だと思います。まあ一回も触ったことないけどなんとかなるやろ。これ絶対後になってわからなくなって泣いてるやつじゃん。そんなことはないと願いたいですね。あと入っているのはファーマーズデライトとそのアドオンですね。これは料理モッドだな。クリエイトを使っていろんな料理の自動化ができたらなと思って入れました。あと発展した後に食べるものが固定化するのは嫌なので、スパイスオブファブリックというモッドを入れました。このモッドで食べ物の秋という概念を追加することができます。食べ物の秋を追加することで多様な料理を食べさせるっていうことだな。あと今はまだ入れていないのですが倉庫モッドをどうするかは検討中です。できるだけクリエイトの要素を使いたいからハイテクな倉庫モッドはできるだけ避けたいな。そうなんですよね。ファブリックにはシンプルストレージネットワークがないみたいですし。ということでそろそろ家が完成しますね。ということで家が完成しました。よく見たらスポーンした時より体力が増えてるな。いろんな種類の食べ物を食べることで体力上限が上がるようになってます。では家の紹介に移ります。玄関を入ると一段低くなっていてここで靴を脱ぐことができます。天井はあえて作っていないので屋根の裏が見えるようになっています。ドーマーから光を取り入れて家が明るくなってるな。外にあったいろんなものはこっちに移転してきました。とりあえずは最低限のものだけ揃ってるっていう感じだな。じゃあ家紹介終わり。ちょっと空腹がやばいのでここで日本人の心である米を作りたいと思います。もしかして米を炊けるのか？そうなんですよ。実は米が炊けます。まずはなけなしの鉄を使ってお鍋を作ります。これを使ってご飯を炊くんだな。ただ必要なものがもう一つあります。何が必要なんだ？熱源が必要になります。まあ考えてみたら確かに必要そうだな。焚き火とかを使ってもいいのですがなんか風情がないので今回はストーブを使います。レンガと鉄と焚き火でストーブができます。これを熱源として使うんだな。じゃあ早速設置。置いたそばから煮立ってるな。まあそういうこともあります。ここに米をぶち込んで待てば。ご飯の完成です。美味しそうだぜ。これをよそうためには茶碗が必要なので作ります。まあ茶碗というよりかはボウルだけどな。まあまあ細かいことはいいんだよ。これで食べられる状態になりました。ということで早速食べてみましょうか。うまい。満腹度は3の回復だな。まあこのままご飯を食べてもいいのですが、一手間加えようと思います。鮭をまな板で切って、もしかしてその鮭をご飯とクラフトすれば、寿司の完成です。
こりゃあまた美味しそうだぜ。というわけで早速食べてみましょう。美味しい。やっぱり寿司はうまいよな。それでは、インベントリの拡張のためにあれを作っていきます。鉄とガラスでタンク。羊毛3つで寝袋。チェスト、革、寝袋、タンク、金インゴットで。あれができました。何気にこのチャンネルであれが登場するのは初めてだな。今のこれはまだあまり収納できませんがアップグレードすればもっと入るようになります。クリエイトを進めるために暗算ガンが必要なので作ります。プラマイでは全く出なかったもんな。確か戦力ガンとバニラのレシピミスらないでください。失礼、レシピしっかり確認しますね。それじゃあ今度こそ戦力ガンと丸石で暗算ガンです。クリエイトでは大量に必要なものだから最終的には自動化ラインを組みたいな。そのためには色々必要になってくるので終盤になりそうですけどね。それじゃあさっき作った暗算ガンと鉄塊を2個ずつで。暗算ガン合金です。クリエイトで一番使うと言っても過言ではない中間素材だぜ。それじゃあ早速クリエイト進めていきましょうか。まず歯車を回すために必須のアイテムを揃えていきます。暗算ガン合金2つでシャフト。シャフトと木材2つで大きな歯車。木材1つだと普通サイズの歯車がクラフトできるぜ。大きな歯車をハーフで囲って。またレシピミス？失礼、これは前のバージョンでのレシピでした。正しくはシャフトを木材で囲むレシピですね。とりあえず序盤は水車が最強だよな。簡単に作れてかつ水だけで動かせるからね。とりあえず水車を設置してみました。今の水車は一つの面だけでも水が触れていれば動くから便利だよな。その代わり生み出す応力は少ないですけどね。わからない人のために説明すると簡単に言うと応力というのは歯車を回す力の大きさのことだぜ。電気みたいなものですね。とりあえず水車を繋いだので動かす機械をクラフトしましょう。革の剥いだ原木に暗算ガン合金を使うと暗算ガンケーシングが作れます。色々なクリエイト機械の基礎になるブロックだぜ。これを使ってとりあえず新たな機械を一つ作ります。プレス機を作るんだな。そうですね、鉄ブロックとさっきの暗算ガンケーシングとシャフトで、メカニカルプレスの完成です。これで金属をプレスして金属プレートを作ることができるぜ。これから先たくさん金属プレートがいるのでまずここから手をつけたってことですね。あと、暗算ガンケーシングと暗算ガン合金でデポを作ります。これはただのアイテムの台座だぜ。まあなくても大丈夫ですが作った方が少しだけ便利なのでね。じゃあ早速プレスしてもらいましょう。とりあえず1枚できましたね。びっくりするほど遅いな。そこで回転増幅装置を組み込みます。現実でもそうなのですが、大きな歯車から小さな歯車に伝達すると、回転速度が上がります。クリエイトでは回転速度が2倍になるぜ。わかりやすくていいですね。とりあえずいい感じに配置してみました。この配置の仕方だと回転速度が元の速度の2倍になってるな。まあ回転速度を上げすぎると必要応力が増えてしまうので、今のところは2倍に留めておきましょう。まあこの速度でも少し放置すれば十分プレートが作れるもんな。とりあえず鉄10枚加工しておきました。すぐに必要な分は5枚だからちゃんと足りてるぜ。ミキサーを作るために泡立て器の先っちょのあれを作ります。確かこんなレシピだったかな。またもやレシピミスしてるんですが。あれおかしいな記憶では正しいんですけどね。クリエイト久々に触った弊害出てるぞ。次からはしっかりレシピ確認してからクラフトしますね。まったくだぜ。レシピが分かったので並べていきます。鉄プレートと暗算ガン合金で。泡立て器のあれです。この泡立て器のあれと色々組み合わせてミキサーです。このミキサーでお得なクラフトができるんだよな。ということで完成したので早速設置してみましょうか。歯車の組み合わせで回転速度を上げてから設置します。この機械は一定以上の回転速度がないと動かないからな。その通りです。それで、これを使うことで暗算ガン合金をお得に作ることができるようになります。手元クラフトだと暗算ガンと鉄塊2個ずつ使いますが、ミキサーを使うことで暗算ガンと鉄塊1つずつで暗算ガン合金をクラフトすることができます。ちょうどクラフトが終わったみたいだぜ。これでさらなる歯車化が進みますね。歯車化って何？ということで今回はここら辺で終わりたいと思います。今回はとりあえず拠点を立てて、少しクリエイトを進めたな。次回からは本格的にクリエイトを進めたいですね。ということで、今回もご視聴、ありがとうございました。